がブラックユーモアです。どうもありがとう。今日は皆さん来てくれて、ご紹介していただきありがとうございました。僕はですね、ディープパープルとレインボーをやってましてですね、今日はでもこの夏の暑い中、レインボー一瞬で最後まで突き進むので、どうかよろしくお願いします。
金の金豚の捧げ祈りなんで、もう超有名な曲なんですけども、まあ僕がさっき紹介していただいたように、ね、もう結成7年ですか、いろいろこうメンバーチェンジを繰り返しましてですね、あれこうだといろいろバンドで揉めながら今にいろいろありますよね、皆さんバンドやられる方もあると思いますけど、そんなことないですね。あの僕らいつも神田のアートワークスタジオで編集をしてるんですけども、こうみんなでこう集まって、あの一生懸命一つの曲に対してどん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 こうみんなでこう頑張っていこう頑張っていこうっていう、こう一人一人のこの細かい細かい努力の積み重ねをこう次のスタジオに入った時に、あ、ちょっと上手くなったな、練習してくれたね、いろいろありますよね。リーダーリーチ、自分リーチョンさんです。ありがとうございます。リーダーの優しい、このね、性格と言いますか、こういうことやるんですかね、そんなこんなで、これからもブラックユーモア、ディープのドレインも、ちょっとみんな大好きなんで、飛んでやっていきますので、よろしくお願いいたします。そんなこんなで、こんなですね、やっぱりこう、せっかくなんで、レインボーの名曲を、ちょっとここで、またまた、怪しい感じですかね、キーボードから始まっちゃうような名曲を、いきましょうか。
やっぱり最後ですね、メンバーを紹介したいと思います。
ありがとう。